夜が明けました。朝の光を浴びて、竹やぶの竹の葉っぱが、寒かったね。うん、寒かったね。と、ささやいています。雪がまだ少し残って、あたりはしんとしています。どこかで小さな声がしました。よいしょ、よいしょ、よいしょ。重たいな。竹やぶのそばのふきの塔です。雪の下に頭を出して雪をどけようと踏ん張っているところです。よいしょよいしょ、外が見たいな。ごめんね、と雪が言いました。私も早く溶けて水になり遠くへ行って遊びたいけど、と上を見上げます。竹やぶの影になってお日様が当たらない、と残念そうです。すまない、と竹やぶが言いました。私たちも揺れて踊りたい。揺れて踊れば雪に日が当たる、と上を見上げます。でも春風がまだ来ない。春風が来ないと踊れない、と残念そうです。空の上でお日様が笑いました。おや、春風が寝坊しているな。竹やぶも雪も吹きの塔もみんな困っているな。そこで南を向いて言いました。おい春風、起きなさい。お日様に起こされて、春風は大きなあくび。それから背伸びして言いました。いや、お日様、いや、みんな、お待ちど。春風は胸いっぱいに息を吸い、ふうっと息を吐きました。春風に吹かれて、竹やぶが揺れる揺れる。踊る。雪が溶ける溶ける水になる。吹きの塔が踏ん張る背が伸びる。吹かれて揺れて溶けて踏ん張って。もっこり。吹きの塔が顔を出しました。こんにちは。もう、すっかり春です。